ろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。今ね、選手のまだ、自主練習期間ですけど、動き入ってますが、選手やっぱいいなって思いますね。あと監督の実感ではまだわからないので、これからあの時間をかけて、そういう感じになっていくんじゃないかなって思いますけど、印象に残っているのはやはりですね、自身のプロキャリアで初タイトルとなる FC 東京時代の、山崎大輔カップ決勝ですね。あの試合は今でも本当に鮮明に覚えています。それぐらい自分が出し切ったなと思いますし、その後のタイミングも勉強した試合でした。やはりサッカーっていうのはね、点を取るスポーツですし、ストライカー、点を取る選手に注目されますが、その点を取られそうなプレーを止めるディフェンス、例えば体を外すスライディングでしたり、そういったものっていうのは、数字には現れないんですけれども、得点と同等の価値があると思いながらプレーしていました。それは今も変わらないですし、今後指導者としてもそれは選手に伝えていきたいなっていう思いはあります。いや、サッカー界において一番大きなスポーツイベントですし、あれ以上の舞台ってないじゃないですかね。それを経験したってことは、もうそれ以上何緊張はしないですね。なんで、あれ以来あまり緊張は試合においてはないです。なんで、いい意味で、プレッシャーを受け入れられる体制を整えることができるっていうのは、自分の強みでもあったのかなっていうのは、現役時代はね、めちゃくちゃ走れるっていうことを気にしてたので、選手たちにもね、たくさん持久力つけてもらって、ガンガン走らせて、試合終盤に相手がね、苦しい顔を笑顔で見ながら、相手の前を駆け抜けていくようなね、そのサッカーしたいと思います。まあね、今回引退するのが FC 刈谷で、本当に良かったなと。というふうに思うなと、やはり監督になれる選手、監督になれる人というかタイミングとかね、運とかいろいろなものがあると思うんですけど、ちょうどですね、去年の今頃ですかね、新海の社長さんが社長にお会いして、そこからもね、いろんな方に支えてもらってここまでやってきましたけども、やはりサッカーもそうですし、人生もそうですけど、タイミングやと思います。なので僕今回監督になったのもタイミングですし、これからね、この地で、僕が監督としてのキャリアをスタートさせるっていうのもタイミングですし、そのタイミングをね、一人でもっと協力して、本当にいいものにしたいなと思いますし、きっとね、僕のことを選手として僕も知ってくれてる方っていうのは、お庭前どんなサッカーするよになっていると思うので、あえてここでは名言はしません。ぜひね、ゲームスタジオに来てもらって、ここには面白いサッカーしろやないかと、そういうところを生で見て、肌で感じて欲しいなというふうに思います。良い点ですか。良い点はやはり地域の方にたくさん応援してもらってます。それはすごくいろんな層の方がスタジオに足を運んでくれるので、これは本当に J リーグに似てるなと。それこそ僕が、お世話になっている新東京の方は地域で一着でやってますけども、いろんな感想をやる感じ、同じ空気を。評価ポイントですね。なかなかいい人ですね。毎年ギリギリのところで壁に弾き返されてしまうんですよね。その壁を打ち破るのって結局、練習で その環境、厳しさだと思っています。それは僕が今まで歩んできたキャリアの中でもそうですし、ゲームだからできるということはまずありません。なのでまずはその基準を上げるということを強化ポイントにしています。やる基準、やれる基準、やらなきゃいけない基準、いろんな基準があると思うんですけど、それを地域ではなく、今、来季見据えるのは JFL なので、最低でも JFL 基準のプレー強度が必要であったりというのを、この時期に対応です。
この年までやると毎年この時期になるとね、どうすっかななんていう話になるじゃないですかね。はい、その中で先ほども言いましたようにタイミングですかね。本当にいろんなタイミングが重なって今この場でこういうお話をさせているんだなっていうところです。何かこう具体的に体力的にとか、あ、そのモチベーションの部分で分かっているとか、それは毎年感じてます。感じてますけど、それをカバーできるこうずる賢さみたいなのがやっぱり年を重ねていくと出てくるんですよね。ただこのカテゴリーではそれだけでは勝てないっていうのは正直なところですし、あとは怪我が多い、痛いの嫌じゃないですか、それも理由です。あー、いいですね。これあまり話してはこなかったですけど、実は僕母親を若い頃に亡くしてるんですね。それが中学1年生の頃なんですけど、遺言というかね、最後、かけられた言葉が、勝手になりなさいと言われました。でそれにこだわって自分の中でじゃあサッカー選手に続けることが親孝行になろうかという思いでここまで走ってきたっていうのが一番のモチベーションでしたし、よく夢にも出てきますけど、そろそろ俺休んでいいかなっていう会話をするんですね。はい、なんで、そういった意味で心だと言ってますから、はい、嘘だろうと思いますね。冗談だろうっていうのは思います。このクラブは J リーグを目指して走っていましたし、その中でね、しどれにもない人間を監督に押すのかと正直思いましたけど、いろんなタイミングが重なって真剣に考えたとき、俺だったらやれるやとかっていう変な自信はあります。新人なんで、まだその監督の何たるかっていうのも全く分かんない、これから壁にぶち当たると思いますけど、ただ僕がこれまで歩んできたキャリアの中で考えると、どの壁も多分超えられないことはないんだなっていうのは感じるので、変な自信が正直僕、酸いも甘いも全部飲み込んできたんで、選手たちにはやれないことは僕がやれなかったことは多分言いません。僕がやってきて、これが必要だぞ、これが基準だぞっていうところさえ伝えれば、選手たちっていうのは、確かにあの人やってきたなっていうのは分かってると思うし、見てくれる人も、確かにそうやなっていうふうに思うところで、そういったところも強くしていきたいなと思うんですが、本当に僕が影響を受けた指導者にジョークさんという方がベルリンの監督をやられてるんですけど、本当にサッカーにエクスキューズはいらねえよっていうふうに言われてたんで、最初はエクスキューズがないやと思ってたんですけど、今考えたら、そうやな、言い訳なんかいらんな、やるんだよっていうことです。全てにおいて、先ほどおっしゃるように、基準を上げる。意識もあると思います。意識の基準を上げるっていうのもあると思います。全ての基準を上げたいなと思いますし、それは自分が今まで感じてきたことだったり、いろんな指導者から受けた考え方だったりっていうのを自分なりに解釈をして、それを伝えていきたいなっていうのを思います。見てる方が一番声を上げるシーンって、大体攻撃においても守備においても2箇所だと思うんですけど、言葉で言えば1箇所ですね。どこだと思いますか？攻撃。いや、攻撃でも守備でもある特定の場所になると絶対観客は騒ぎ出すんですよね。はい、どこだと思いますか？ペナルティー。そうですね、ゴール前ですよね。はい、その数がします。なんで見てる人がつい力が入っちゃう、そのサッカーしてる。監督どうですか？キャラクター的には原博美さんですね。はい、一番人間として真似したいと、はい、ただ指導者って意味ではジョークさんはすごくいいと思いました。はい、で存在としてはジーコみたいになりたいです。
どんなこう指揮官になれるかなっていうのは何か。僕ですか。いや理想はないですね。僕はちょうど中日じゃないですかね、このチーム。はい。なんで、俺流ですね。まさに。はい。僕は僕ですね。変に肩肘張って監督ぶらずに、まあいろんな監督の話聞いても選手との距離感は気をつけた方がいいとかって話は聞きますけど、それはきっとある程度キャリアを積んでね、あの自分で試行錯誤した結果そうなっていったと思うんで、僕は新人らしく俺で行きたいなっていうのは思います。まあそれは選手との距離感はできるだけ近いっていうか、いや決して僕が選手の時に選手同士の距離感が近かったって言ったらそういうわけでもないと思うんですよね。なんで僕でいいんです。はい、そういう感じです。あ難しいな。覚えて深いでもいいですかね。はい、もちろんです。そういった意味で言うと、あの FC 東京の時の多分名古屋戦じゃないですかね。そうです、6月。はい。で、あれ確か2-0で負けてたんですよね。はい。で、確か僕が2点目かな、はい、決めたのが、はい、で、初ゴールだったんですよね、はい、めちゃくちゃ喜びにゴール裏まで走っていったら、あのもうみんな勝ちいく感じでゴールすぐに、なんかキックオフするぞみたいな雰囲気、なんか一人でなんか喜んでアホらしいみたいなのはすごい印象に残ってますね。お前早く持ってこいみたいな雰囲気で、いや俺初ゴールだからもうちょい喜ばしてくれっていうようなのはすごい印象があったんですけど、そうだな。まずはその FC 刈谷が子供たちに夢を見てもらえるクラブになるみたいにならなきゃいけないっていうふうに思うので、FC 刈谷を強くしたいなと思います。あの子供たちが、ぜひ FC からサッカーしたい、プロになりたいっていう夢を持って、取り組んでもらえるような、そんなクラブチームにしていきたいという思いがあります。はい、ありがとうございます。また分かりました。影響を受けた選手ですか。考え方とかじゃないですけど、プレーという意味ではこのレベルに達しないと世界とは対等に渡り合えないんだなっていうのが中澤佑二さんですかね。彼を見て、俺日本一でなれんなっていうふうに思いました。っていうのも、オリンピック代表の方に俺は日本一のディフェンダーになるっていう目標を掲げて、頑張ってますけど、その後やっぱり日本代表とかで、チームプレーする中で彼の存在っていうのは、すげえなっていう思いで、そういった意味でも助けたな。他にもたくさんいろんな影響を受けた方いますけどね。大きくした秋田さんもそうですし、三原さんもそうですし、小さい頃に言うた、ね、選手たちですけど、実際にプレーした方で感じて、あこの人こういうのだと日本一になれるのかって思ったのは中田優さんですね。クラブからもすごい、はい、まだあるんですか。はい、これまで選手として目標を持って取り組んでいたと思いますが、はいはい、今後監督として小庭選手は何を目指していくのでしょうか。何を目指していく、監督として、はい、何目指しましょう。監督って何を目指すものなんですかね。カテゴリーないじゃないですか、ね、カテゴリーがあるチームだったりするので、ね、監督にカテゴリーってないですよね。何を目指すんでしょう。みんな何を目指してるんですか、ね、監督って。こうじゃないかみたいなのあります？ないですよね。なんで俺は俺ですね。はい。俺のスタイルで、でチームのカテゴリーがどこのねチームを引きできるかっていうのはまた違うので、自分のスタイルでどこまで、ね、いけるのか、そうするのかっていうのは大事の。しあれや次第なんですかね。まあその第一歩なんで大きな成功みたいなと思いますけど、少し5月より新しく開校した FC 刈谷サッカースクール大武校の小庭コーチの最初のスクール生です。で4人が来てくださったので、まずは大輝くん、陽太くん、金太郎くん、花田くんから花束を贈っていただきます。はい、それではお願いいたします。花束をお渡しお願いします。はい、ありがとう。
君からメッセージがあります。森川コーチへ、27年間お疲れ様でした。毎週木曜日に森川コーチからサッカーを教えてもらうことがとても楽しいです。より一層サッカーが好きになりました。引退しても変わらず僕たちのコーチをしてくれるのがとても嬉しいです。もっとサッカーが上手くなりたいです。これからもよろしくお願いします。来年は監督として頑張ってください。ありがとうございます。引退した？もう大丈夫？ありがとうございます。子供たち、はい、選手、そうですね、来年も引き続き、モニア監督が今後モニアコーチとしてやるので、みんなのサッカー上手くなりましょう。よろしくお願いします。お願いします。はい、改めて今シーズンをもちまして引退します。大輝は FC 界の監督として、大輝の人生、ちょっと大げさかもしれないですけど、やっていきます。今までね、いろんな方に支えてもらってここまで現役を続けてもらいました。この場をお借りして改めて感謝申し上げます。ありがとうございました。僕がどんな、ね、監督になって、どのようなサッカーをするのかっていうのはぜひスタジアムで生で見て肌で感じてほしいなと思うんで、今まで、ね、選手モニアテルユキを応援してくださった方々、変わらずに監督モニアテルユキも応援してください。スタジオで待ってます。ありがとうございました。